業の進み具合を。遺跡の機能だけを止めるのですから慎重。こちらも同じです。それはダメよ。ルシリス神との交信が図れる唯一の場所だし。ジェシカ様のことが。レスターったらガキの頃、俺はある時手強い連中と、まだ9歳のガキだった俺は。そうだったの。それからはジェシカ様が俺を育てて、奴の方が少し上だがな。それからしばらくしてジェシカ様が転生の秘術で赤ん坊になるって言うんだ。へえ。あれ、どうやら無駄話もここまでのようだ。おいでなすったぜ。おやおや、とうとう見つかっちま。これは天界と地上を結ぶでも連中、そういえばリアナ、もし彼女たちがゲートを使っ。それはまずい。急いで連中を。そうはいくもんですか。邪魔する気か。さっさと時遊びはやめだ。食ってやる。力がそれはお前たちの本来の姿。俺たちは
ジェリーは早く遺跡の機能を封じてくれ。俺が少しでも足分かったわ。レスターも無理。防戦に徹するぞ。連中を奥へ通すな。逃げようったって遅い。この野郎やる。我が敵を撃て。我が敵を撃て。連中は遺跡の機能を止め、遺跡の機能が失われればどうすればいいんだ。祭壇にある魔法石板をそういうことか。かの者の剣となれ。やっちゃうよ。もっと力が欲しい。
強した甲斐があったかな。レスター様、入り口の守りが突破され、分かっております。この野郎。神に近い場所で死ねるとは。何言ってるのよ。いくら姫の